妻が旅立ってしまった。カリナ、まだ26歳という若さにもかかわらず、彼女の尊い人生、山あり谷ありの営み、正義の手はそれを奪ったものを逃さない。必ずやカリナから農場を持つ夢と愛ある人生を奪った者たちへ天の怒り、正義の鉄槌が下るだろう。行け、善なる魂、主の元で安らかに精神の農場を耕すのだ。誰がやった？あれは完全にめちゃくちゃよ。これはまずいよ。うん、もういないよ。何だってんだ。俺と同じものが見える。まさか